男子 110m ハードルは決勝。1レーン成松いぶき宮崎みなみ、2レーン吉行修正都城、3レーン三島甲賀都城泉ヶ丘、4レーン平野栄太郎宮崎西、5レーン長友朱里宮崎第一、6レーン宇多津拓人宮崎工業、7レーン甲斐仙太郎宮崎工業、8レーン清山優斗宮崎工業。以上8名によりまして男子 110m ハードルは決勝。大山で